入ってないな。高2ぐらいから付き合ってるのかな。もう40年一緒にいますね。もう山あり谷ありです。45歳ぐらいの時にスタートしましたね。料理もやったことないのにそんな無理やろって散々言われたんですけど、嫌なやつ。言っちゃった。夫婦は忍耐はそれですよ。おはようございます。今日はよろしくお願いします。よろしくお願いします。まず朝一は高見倉っていう山があるんですけど、すぐ近くにね、そこに毎朝ルーティンのように登ってるんで、よかったらぜひ一緒に行きましょうか。はい、はい。ありがとうございます。逃げとか。オレオっていうんです。オレオ。うん。ビスケットで黒いビスケットでオレオってあるでしょ。そこから取りました。これをね、スタンダードプードルって言いますね。うん、落ち着いた。行こうか。山行こうか。気持ちいい。すごいですね、これ。毎日。うん、毎日。この山も304メートル。自分もバイクレースにまだに出てるんでね。それの体力づくりも兼ねて。うん。これは水飲む。自営業やから健康が一番大事じゃないですか。もう全部自分が通れたら全て狂ってしまうから大事にしてますね。この夏で58になりますね。この家を建てた時が29歳の時に建てたんですけど、その頃から実は何かやりたいなっていうのはずっとあって、でいつかっていつまで言ってんねやろうなって思い始めたのが40歳ぐらい。このままの仕事でいいんかなとかね。その前はね、運送業をやってて、いつまでもできへんような仕事やったんで、体力的にも。いつか庭で何か飲食やりたいなっていうことで、45歳ぐらいの時にスタートしましたね。みんな定年とかあるじゃないですか。その自分の引退をもう自分で決めれるような、そういうのんびりとした生活がしたくて、専門店をやりたかったんですね。
何かに特化したもの、やっぱり一番好きなハンバーガーやなと思って食べて好きやから、でもハンバーガーやろうと。でハンバーガーを仕事にすんねやったらもうバンズから焼こうと。肉も自分で調合してソースも一から作ろうと。もう理想ばっかりこう掲げてね、パン作りなんかやったこともないのに、そんな感じでスタートしましたね。おはようございます。そこが頂上なんですけど。毎日のルーティンでなんかここに登ることで一日のスイッチが入るというか、さあ今日も頑張ろうかみたいな感じですね。嬉しいわ、会えて。じゃあね、バイバイ。バイバイ。ありがとうございます。いつもすみません。はい。バイバイ。今から仕込みですね。さっき登った山あれですよ。あちらに登ってたんですね。これいつもこのスタイルですか？なんかいつもこんな感じですね。もう粉まみれになったりするから。こんな感じです。よろしくお願いします。はい、お願いします。これバンズですね。バンズの仕込みです。ちょっとそのイースト菌が元気に働いてもらわなあかんから、ちょっと今日なんか朝気温低めやから感覚ですけどね、一番苦労したのはね、バンズですね。もうイースト菌って何みたいなところから入ったから何の知識もない。でもこれを仕事にするんやったらバンズぐらい自分で焼かんと自信持って出されへんなと思って理想だけ大きく掲げて、もう家内にも最初は「あんた料理もやったことないのにそんな無理やろ」って散々言われたんですけど、やったらええやんみたいな、覚えたらええやんっていう感じでやりだしたんですけど、パンを舐めてましたね。バンズをめっちゃ難しいなと思って、気温によってもすごいムラが出るし、うわ難しいと思ってえらいもん手出してもたなと思って、もうその頃にはもう機材全部揃えてしまってたんで後には引かれへんからもうやるっていう感じですね。
生地軽めですね。ハンバーガーにする前にオーブンで軽く予熱しといて、パテが焼き上がるタイミングで20秒ぐらい入れてパリッとちょっと表面を焦がす感じですね。ハンバーガー最初食べる時にファーストコンタクトがサクッと歯触りがいいっていう、そこをめっちゃ大事にしてますね。もうそれもなんか我流何回もこんなんもう試作で作ったけど、あ、これがええなっていう仕上がりが見つけていった感じ。油脂はもうラード使ってますね。添加物が入った油とかはちょっとあんまり使いたくないから、子供さんとかもよく来られるんでね、できるだけ体にいいものを作りたいなと思って。この時点でいいバランスできるなーって分かりますね。今日はいい感じのバンズができますね。これは油にニンニクの香りをのせてる状態ですね。これはちょっといろいろスパイスとか調合したものを入れてますね。香草とかいろいろ入ってるんで、バジルとか、七味とかニンニクとかいろいろ入ってますね。お疲れ様。親も大丈夫でした？お疲れ様です。山登り気持ちよかったです。ね。ちょっと飾りにテイクアウトのこんな感じにかけてみて、それでお持ち帰りテイクアウト入れて。奥様もずっと一緒にお店は？そうですね。もう最初これをやり出すって言ってた時はもうめっちゃ反対されて、前やってた運送業辞めて、そこから準備しだしたから不安やったやろうし、すごい心配をかけたと思うね。でもやりだしたらしっかりサポートしてくれて支えてくれてますよ。自分がこう目の行き届かんところをこうサポートしてくれてる感じですね。感謝してます。寝る時はいつもありがとう言うて寝てます高2ぐらいから付き合ってんのかな。結婚したのが8年後やから32年結婚して、もう40年一緒にいますね。一番大きな分岐点やったかなっていう感じですね。もう山あり谷ありです。いろいろありましたね。大学生の子供と高校生の子供はね、やっぱり一番お金のかかる時で、家のローンもあるし、なんで辞めてきたみたいな感じでもうね聞かないんですよ。するって言ったらする、買うって言ったら買う、欲しいって言ったら欲しいだからまあ反対してもするやろなとは
思ってましたけど、何もできない人だったんで、なんか飲食っていうのがもうイメージなかったので、でもまあまあ自分で修行も行ってするって決めた以上はね、頑張ってくれたんで今は良かったのかな。嫌なやつ。嫌なやつ言っちゃった。これチリソースが出来上がったから、チリソースを一旦冷凍とか冷蔵で寝かせる。ハンバーガーにも使うし、ピザにも使う自家製のソース。その辺に売っているマヨネーズちょろちょろ、ケチャップちょろちょろ、マスタードヘロヘロ、はいどうぞではね、仕事とは言えへんと自分は思うから。プリンもめっちゃ好きで、特殊なチーズ入れてますね。これ内緒やねんけど、ほんまは内緒やねんけどな。お前ようけバンズ食べれるんやけどね。これをね80度まで一旦上げて殺菌するっていう感じで、ちょっと自分は紅茶が入ったプリンが好きやから、アールグレイの香りをつける。食べた時に香るアールグレイの香りと味もちょっと紅茶っぽい感じと、めっちゃ美味しい。ケーキ屋行ったら絶対プリン買うねんけど、あったなみたいな感じだった。期間限定にしてるので待ってはる人もいらっしゃいますので、9月から6月ぐらいまで。より苦くなるように苦みがちょっと強い方が好きやから、もう直接バーナーで炙ってる。ブリュレなんかする時みたいな、あんな感じだね。もうこれをやり始めて、なんかスイーツもいるよなってなった時に、自分がやっぱり好きなもの作ろうと思って、ああプリンやなって、もうそれすぐ出てきたね。プリンで、プリンちょっと極めようかみたいな。もうそんな自信のあるものしか出されへんから、まあまあ美味しいなぐらいじゃもう出さへん。ラップでアク取れるって知ってた？ラップをこうやって表面に入れてあげたらアク取れんねん、簡単に。
この生地の練り上がりの温度とか別に測ってないけど、もう触った感じで、ああこれはいいのできるなっていう感じ。音が可愛いね。音が可愛いね。いいですよね。発酵機に入れたままでそうやね。ちょっとずつ取ってもう場所がもう狭いから、もうとにかくどうやったら一番効率ええんかなみたいな。もう窯の近くにこんなホイールがあった方がどうせもええねんけど、もうそれどうしても無理やったから。いやもう最初入り口がもう舐めてたから、何の知識もないくせにできるやろみたいな感じでスタートがそんなんやったから、もう打ちのめされたね、ほんまに。めっちゃ難しいやんと思って。最初こんなん膨らんでこうへんかったり、べちゃーっとなったまんまやったり、バンズになれへんかったから、一番苦労したもん、バンズ。自分のおっしゃって気に入ったっていうバンズになるまでに2年かかったっていう感じ。なんかそんな気に入らんもんはちょっと出されへんから、パンがね、そこが難しいね。生き物やから。最初はね、パンも自分も満足できてなかったみたいやし、パテもうまい具合には最初いかなかったし、なんか最初の頃はもうほんと夜な夜なシックハックしてましたね。でもまあ今は本当にお客様がすごい喜んでくれるのでよかったかなとは思ってるんですけどね、本人一番楽しい言ってるので、まあそれが一番の楽しいって言ってるのが結果でしょうね、あの人の12年経っての。これは合いびき使ってますね。粗挽きで。合いびきはね、7が牛、で3がポーク。もう均等にしたいから、これだけの量を手ごねしようと思ったらなかなか均等にならへんと思うし、適度な粘りも出るし、あんまりやりすぎたらかまぼこみたいになってまうから、やりすぎもあかんし、とにかく全部手探り。肉のこととかいろいろこうアドバイスくれた師匠はね、すぐ近くに大福っていう精肉屋さんがあるんやけどね、でパンのことについては春夏秋冬の社長にもお世話になって、でもほんまにすごいお世話になって、そのお二人には特に。ちょっとプリンがね焼き上がったからプリン出しますね。お完璧や、いい感じ。このままちょっと粗熱を取って、俺パンするからこれ雇ってくれる？これがねちょっとハラミ肉をパテに混ぜたプレミアムなパテをこれからやろうと思ってる。
美味しい。これめっちゃ美味しい。出る予定。そう、これからそうかなっていう感じ。ひっついてるのでちょっと温めて溶かして剥がれやすいように。アルミの板と。食べる？1回にこれ仕込むのは85枚ぐらいかな。それぐらいかな。両方取らなあかんね。ここでちゃんとしないと焼いてる時に、ね、割れちゃうんですよ。はい。これはもうね、最終の形成、これで形決めて80分自分の好みのバンズの大きさまで発酵させて焼き入れ。奥様はもともとはお見せするの反対だったんですか？そうなんです、そうなんです。ある日突然このコンテナがクレーンで朝一やってくるんですよ。おはようございます。はい、おはようございます。どういう心境だったんですか？みたいな。パパあれ何？え、味噌汁言うたやろみたいな。言うたよ。言うたやん。夫婦は忍耐はそれですよ。やんのみたいな。知らんからって肉してるもんな。ねえ、ほんまに支えてくれてほんまにありがたい。まあね、やっぱり夫婦一緒に働くとなんやかんやね、家の中までその揉め事が起きちゃうので、それも嫌だったんで、だから最初は私はもう仕事行きながらちょっと手伝うみたいな感じでそこからもうがっつり入るようになったのは？入ったのは年のせいもあるんですけど、更年期もうなんていうか仕事行っててもしんどくて、それとね愛犬の17年生きたんです。プードルが亡くなって、でちょっとペットロスになって、でペットロスとその更年期が一緒になって、もうバランスが夜も寝れないし、でもう仕事行ってても迷惑かかるので、そうやったらもうここでちょっとお手伝いしながらゆっくりしようかなって思って、それで今です。はい、はい、ちょっとバタバタしてますけど、精神的にはこういう感じの方が前の子のことをね、ずいっと思ってメソメソするのはちょっとずつ減ってきましたね。オレオも来たし。はい。これね、呼び鈴です。メニュー決まったら鳴らしてくださいねって。はい。おい来たら多分マスターの趣味やと思うんですけど、バイクとかね自転車好きやから鳴らしてもらったらなんかみんな爆笑してます。おはよう、愛花ちゃんです。おはようございます。
看板娘なので。はい。看板娘。はい。愛花さん何を担当されるんですか？ホールしてます。いっこさんと一緒に。はい、お母さんと。親子で。あともう営業が11時からやから、もう仕込みもちゃんと11時までに終わって、あとはもうゆっくりやね。マスター、ポテトをちょっと揚げていきましょう。そう、お母ちゃんがいっぱいいるの。いやもうね、ほんまに皆さんがおるからこうやってやっていけるわけで、お客さんがね、なんか神様みたいなことを言う人おるけど、今はもうスタッフが神様やと思ってるね。もうこんなん一人でなんか絶対できへんし、何にもできへん、一人やったら。だからこうやって追ってくれるから、支えてくれるから、こうやって好き勝手やれるわけで、いつも寝るときに、いつもありがとうって寝てんねんで、知らんやろけど。知らんかった。感じてない。知らんかった。ジンジャーエール。で俺はホットコーヒー。はい。ありがとうございます。上で一旦保温しといて、で下で焦げ目をつけるって感じですか。そこも400度だからめっちゃ高温やからね。あ、お二人か。お待たせしました。高見倉バーガーです。こう上から上と下でガッてしていただいて、もうガブッとアメリカンに行っちゃってください。ブキブキだとめっちゃ潰れるんだ。バラバラになってる。やっぱりうまいです。はい、大
朝登ったのがあれが相模湖でね、もう地元のシンボルの山やから、そこから名前をもらってメニューしてんねんけどね。鉄板出しといて。あ、ここ見てます。野菜あげる。はい。野菜がもう自分が作ってるバジルオイル。卵とベーコン。はい。ギチギチでしょ。逆に狭いからあんまり移動せんでもええねんね。この中でももうすれ違う時はもうこんな感じ。通ります通ります。お待たせいたしました。ピザになります。卵出してか。これ時間もらってる。持ち帰りの後で。はい。はい。上からバーガーで、はい、ありがとうございます。以上で、はい、ありがとうございます。3個だこはい。次行こうパン。8番ね、いきます。はい、チーズバーガーです。お待たせしました。はい、どうぞ。うまそう。いただきます。うまい。最高です。めっちゃ美味しい。もうここのお肉が大好きで、もう肉肉しい。うん、肉肉しいし、パンもさっくりしてて、やっぱり肉を食べてる感じがすごい、がっつりして美味しいです。高見倉を登ってそのまま来ました。外で食べるのがすごい好きで、このお庭も綺麗なので、ここで食べたいなっていうので、いつも来てます。
いい場所ですよ。お願いします。11了解です。もう本当に手作りで作ってるっていう感じ。なんかバンズがすごい好きです。ちょっと軽い感じがしますね。なんかサクって感じは。テラス席もあるので、気持ちいいですよね。今の時期ほんま最高やね。ワンちゃんとかも連れてこれるんで。そうそう、ワンちゃんもね今来てるように、ワンちゃんもいっぱい庭中ゴールデンレトリバーばっかりになる時もありますよ。すごいな、怒涛ですね。これね、サバイバルゲームのところのお客様から土曜日曜ねご注文いただいてるんです。でそれのフィールドがすぐここに近くにあって、あの山の向こうにあって、そこからの注文がいつも大量に。そうまだ今日は少ない方。少ない。もう40個とかあるからね。でもありがたいね。あ、パンいけなあかん。ちょいちょいとあいちゃん。いらっしゃいませ。パンです。はい、後ろ通ります。可愛いでしょ。プリンプリン。卵ボールの覚え方みたいです。めっちゃ可愛い。今まで人生の中でね、何かを掘り下げたりとか極めたことがなかったんですよ。バイクは好きでずっと若い頃から乗ってるけど、別にプロでもないし、なんか何でも中途半端やなっていう、でそういうところが嫌やなって自分で思ってて、でこれをやりだした時に、これを極めようと思ってやりだしたのがやりだした。いよいよその年になってようやく真剣に真摯に向き合っているっていう感じです。休みと今度はその能登のボランティアですか。そうそうそう。お店の雰囲気もええし、マスターもええ人やし、当然今日も高めクラバーがいただいたけど、むっちゃうまかったです。はい。ありがとうございます。マスターごちそうさん。また来ます。もう中任せる時はもうお客さんと喋ったりとかしてる。他府県からも結構来られるから、わざわざ会いにね。いらっしゃい。わあ、かわいい。お帰り。どうぞ。バーバーバー。チーズバーガーでございます。ありがとうございました。ママ、ピザ食べた。
お客さんの年層は結構幅が広いですね。ご夫婦がピザ食べに来てくれたりとか、若いカップルの子とかね。でもオープンした当初はね、やっぱこのアメリカンな雰囲気やから、ハーレー乗りの人が10代20代っていう団体さんが来て、ここはもうバイカーさんしか行ったらダメなんですかとか問い合わせがあったりとか、今はもうすごい平均しててファミリー層の方が多いですかね。いつもこんな感じです。お待たせしました。チーズバーガーです。はい、ありがとうございます。いらっしゃいませ。中どうぞ。いらっしゃいませ。おお、びっくりした。すみません、お待たせいたしました。お先にコーラとジンジャーエールでございます。しっかり焼けたやつね、これ。これでいい？焼けとった。じゃあ何個いこう。はい、ごめん、これ。ありがとうございます。ありがとうございます。助けて。これやな。ごちそうさまでした。ありがとうございます。スイーツバーガーです。冷たいね。持って行ってもらっていいかな。食べれる。けども一緒なのかな。食べれてないやん。注文とまかないです。今日のまかないは高見倉バーガー。はい、お昼してよ。いただきます。どうぞ。高見倉バーガーが一番人気ですか？取材をね、よく受けるのは高見倉がやっぱり取材を受けますね。100g のパテが2枚入ってて、で卵とかベーコンとかでチーズが2枚、あとレタストマト。それよりももっとすごいのが、それが2つぐらい重なったバーガーっていうのがあるんですけど、400g 入ってて、いろんな具材がさらに盛りだくさんで。今からバーガー作りますね。すいません、バーガーです。めっちゃすごいの来た。すごいな。うまそう。美味しそう。こうじゃない。こうして広げるから。スタート。自分の昼飯。マスター、豆腐。豆腐なんですか？大好きで。これも昼ご飯。
みんなバーガーですけど、もうねそんなんは月に1回ぐらいしか食べないです、豆腐とか大豆系とかのタンパク質中心にファスティングやってるんでね、プロテインを朝と夜飲んで、ご飯は普通に昼と夜と食べて、でこう維持してるって感じ。ピザっぽい。美味しそう。ええやん、うまいことできとる。うまいうまい。いただきます。めっちゃ美味しいです。はい、さっきコーラですね。はーいはい、どうぞ。はい、お疲れ様です。とりあえずツーリング始めるときに当てなかったらまあここ行っとこかみたいな、なんかそんな感じのとこではあるような感じですね。はい。余るわ。表面のパリパリ具合と中のしっとり具合の差よ、すごいよね。今から何を作られこれねるんですか？スイーツピザって言ってリンゴのちょっとスイーツピザを作ろうと思って。家内にこんな形にしたらってアドバイスもらって、ここだけを目指して東京から来てくれるってすごいことやね。はい。バイクすごい止まってる。マスターブリュレお願いします。はーい。でちょっと3分ぐらい冷凍庫に入れて。ツーリング終わった後に最後ここでコーヒー飲んで、はい解散っておのおの帰ったりする、無事ツーリング終わったね、ご苦労さんってみんなでコーヒー飲むような場所ですね。ここのね立地はねめっちゃ田舎なんやけど、実は花田インターとか姫路東インターとか山陽道加古川北インターとか姫路バイパスとか大体ねどれも10本圏内なんですよ。そこの中心にある感じだからアクセスがめっちゃいい。でこの道が神戸までストーンとつながってるんで65号線が姫路から神戸までもうめっちゃ行き来もしやすいし、田舎なんやけどすごいなんか店の名前何にしようなってなった時に家内が「パパルート66とかあんなアメリカンな感じで好きちゃうの?」って言われて、せっかく前の道がルート65号線なんやから店の名前ルート65でええんちゃうんって家内が言って「それで行こう」って。ありがとうございます。
ターのいいとこはなんか本当いっぱいあるんですけど、みんなのこと本当によく言って、なんか悪口とか人のこと悪い一切も聞いたことなくて、あの人はこういうとこいいもんな、あの人こう言ってってあの人こう褒めてたでとか、なんかもうすごいみんなをこうあったかい気持ちさせてくれる人だけがなんかすごい大ファンですみんなマスターのファンだと思うんですよね。来たらまた会いたいなとか来たいなっていう元気もらえる場所です元気でそのままで80、100までいっぱい美味しいの作ってください奥様から見たご主人ってどんな方なんですか？難しいな、一番難しいな。自由人それがお客様にとってもあの人の魅力かもしれない。マスターのようになりたいわって言ってる方が多いので、自由に好きなことをしてるっていうのがあの人の魅力かもしれないですね。家族としては大変ですけど魅力はね、もうマスター見てもらったら分かりますし、食べてもらったら分かります。愛情いっぱいこもってますので、来ていただいたら多分皆さん笑顔で帰っていただけると思うので、いらしてくださいもう自分の分身ですね。命やな。やっと見つけた自分にとって掘り下げれるもの、ようやく見つけたなっていう感じ。夢と仕事が一致して自分らしく生きる人、毎日楽しく元気に過ごせたらいいな。大好きな場所ですね。